で、12月4日の3問に入る前に、本日は、宅建合格するための具体的な勉強法、これをお伝えいたします。宅建合格するために、年齢っていうのは関係ないんですね。弊社の個別指導の受講者様でも、65歳以上の方も合格しています。で、70代の方も合格してるんですよ。なので、勉強の仕方さえ分かれば、誰でも合格できる。これが宅建試験なんですね。もし、今年の試験で思った点数が取れなかった、という方は、12月に入りましたので、今日から本格的に受験勉強していきましょう。で、具体的な勉強法については、この動画の下の概要欄に URL 貼っておきますので、そちらからご確認いただければと思います。また、右上にお知らせの、ボタンも貼っておきますので、こちらからご確認いただくことも可能です。それでは12月4日の3問に入ります。確定期限のある債務は、期限が到来した時から履行遅滞となる。丸か×かという問題です。考えたい方は動画一旦ストップしていただいて、この動画の下の概要欄から問題文ご確認ください。答えは丸ですね。確定期限のある債務は、期限が到来した時から履行遅滞になります。これは消滅事項の起算点と同じなんですね。なんで合わせて覚えておきましょう。これはもう2、3回出題している問題なので、そろそろ覚えていただければと思います。消滅事項と履行遅滞の起算点の違い。この動画もですね、下記概要欄に URL 貼っておきますので、ご覧いただければと思います。一応こちらにね、お知らせボタンも、追加しておきますので、こちらから見れる方はこちらから、ご覧いただいても構いません。で、確定期限のある債務ってどんなものかイメージできますでしょうか？具体例を一つ考えてみてください。さっと出てこないというのであれば、イメージできていない証拠なんですね。これでは実力はつきません。では一つ具体例を出します。12月31日までに借りたお金を返す義務。まあ、返す債務でもいいですね。これが一例です。12月31日までっていうふうに期限が確定していますよね。返済期限が確定しています。だから確定期限って言うんですね。この場合、12月31日が経過したら履行遅滞になります。履行遅滞っていうのは履行が遅れてますよ。義務を果たす期限がもう過ぎてますよっていう意味ですね。このようにイメージをしながら勉強することによって実力は上がります。イメージできないと試験前になって点数が上がらないっていう風になるんですね。なんでそうなりたくない方、また来年受験を目指している方っていうのは今すぐ理解学習に変えて勉強を進めていきましょう。単に丸暗記で学習していると、本当試験前になって点数が上がらないってなってきます。過去問の点数と予想模試の点数、これは上がるんですよ。だから多くの方が勘違いしちゃうんですよね。あ、ちゃんと勉強できているって勘違いしちゃうんです。でも実際本試験になると、問題文がちょっとイメージできないとか、問題文がわかんない。頭に入れた内容が真っ白になって飛んでしまうっていう風になっちゃうんですよね。で、それっていうのはもう日頃の勉強の仕方がもう丸暗記学習だからなんですよ。理解学習をやっていれば問題文もちゃんとわかるし、頭に入れた内容も忘れにくくなるんですね。また忘れていたとしても、問題文から答えを導くっていう手法を使って答えることができたりもするんですよ。なので合格点ぐらいは取れるんですね。まあね、40何点とかって言って高得点は難しいかもしれないけども、ボミスをしたとしても合格点は取れるようになりますので、ぜひですね、理解学習に変えていただければと思います。で、問2ですね。宅建業者の代表取締役が、懲役刑に処せられたとしても、執行猶予が付されていれば、宅建業者の免許は取り消されることはない。丸か×かという問題です。答え×ですね。まず、代表取締役も役員に該当します。そして役員が懲役刑に処せられれば、役員、代表取締役は欠格になりますね。で、これ執行猶予がついていても同じなんですよ。執行猶予がついていても、役員が欠格になると。ということは、宅建業者も欠格になって、免許が取り消されるということですね。よって問題文で、宅建業者の免許は取り消されることはないっていうのは誤りになるということです。ただですね、その後執行猶予期間が満了したら、まあ、すぐにでも免許を受けることができるんで、この点は注意しておきましょう。で、執行猶予って何かわかりますでしょうか？まあ、簡単に言えば、いきなり刑務所に入るんじゃなくて、一定期間は目をつむって、その期間何も悪いことしなければ、まあ、懲役刑なかったことになると、まあ、いうようなことです。で、まあ、執行猶予と対比されるのがですね、実刑という言葉ですね。いきなり刑務所に入れられるというのが実刑になります。
で、個別指導の受講者様は専用メルマガで、この問題の、考え方ですね、これお伝えいたしますので、専用のメルマガからご確認いただければと思います。で、問3です。土地区画整理組合が成立した場合において、施工地区内の宅地について、所有権、または借地権を有する者はすべて組合員となるが、施工地区内の借家人は組合員とはならない、丸か×かという問題です。答え丸ですね。借家人は組合人とはなりません。まあ、借家人って建物を借りている人ですね。土地の所有者であったりとか、借地権者っていうのは組合員になりますが、建物を借りている借家人については組合員にはなりません。で、これなぜかっていうと、そもそも土地区画整理事業っていうのは、まあ、ごちゃごちゃした土地をきれいに整理する事業なんですね。まあ、土地を工事する事業ってことですね。土地を工事してきれいに整理すると。つまり、土地に関する事業なんですよ。建物っていうのは関係ないんですね。よって借家人は組合員とはなりません。で、本日は一番最初にお伝えした具体的な勉強の仕方ですね。こちらについては、この動画の下の概要欄の方に URL を貼っておきます。また、この真ん中ですね。真ん中に、まあ、動画クリックできるボタンも、つけておきますので、そちらからご確認いただいても構いません。今から理解学習を実践していただければ、来年あなたに合格していただける自信ありますので、一緒に勉強できたら嬉しいです。個別指導でお待ちしております。レトスの小野でした。